ということで、皆さんこんにちは、マッケンです。今日やってまいりましたのはこちら、霧島神宮でございます。霧島神宮というのは南九州で最大の神宮になりまして、こちらの霧島神宮、天孫降臨の地としても知られております。そして坂本龍馬さんがですね、新婚旅行で訪れたところになるわけです。もともと霧島神宮というところはですね、高千穂の峰というですね、山のふもと、そしてもっと昔はですね、その山中にあったそうで、今の場所に移ってきたのはですね、だいぶ後になってからだそうです。そしてその高千穂の峰にはなんと天の坂鉾というですね、そういう鉾が刺さっております。それにしてもこの霧島神宮、非常に大きい神社になっております。ちなみに御祭神はですね、雨にぎし、国にぎし、天津妃、高彦、ほのににぎのみこと、つまりににぎのみことさんが、御祭神になっております。そして桃の花が咲いておりました。で、今日はですね、これ温泉ということなので、こちらの登山口温泉にやってきたわけです。こちらユースホステルなんですけれども、普通に泊まることもできます。そして韓国です、違います、唐国です。唐国岳という山がですね、霧島連山にございますので、その名前を取ってあります。ということで、あんな広い部屋なんですね。で、ここから温泉です。で、こちらの温泉ですね、私宿に着いたのがですね、だいたい4時半ぐらいだったので、非常にですね、このように誰もまだお風呂に入っていない状態でした。もう本当に期待が高鳴るようなですね、ちょっと白濁した、お湯でございまして、私はウキウキしていたわけです。ちゃんと体洗って入ってますよ。で、入るんですけど、これがですね、まあとにかく暑い。実際ですね、ホームページを見ていただくと分かるんですけれど、加水して、少しですね、お湯を冷ましてから入ってくださいというふうに書いてあるんですけれど、全然ですね、水が出ませんでした。で、このようにですね、湯もみをしてですね、入るわけなんですけれど、結構そうですね、硫黄分が多いんですかね。ただ単純温泉とは書いてあったんですが、硫黄分が多いせいか、結構ですね、熱く感じるわけですよ。もう肌にバチコイ混んで、バチコイ来てくれっていう感じですよね。来なくていいんですけどよくわかんないこと言いましたが、で、このようにですね、霧島神宮のですね、大鳥居が見え、そしてこのようにですね、本当にいいお風呂なんですよ。温度さえ適正であればですね。で、まあ、ここはですね、季節がいい時とか天気がいい時になるとですね、星を見ながら温泉に入れるというですね、なんとも素晴らしいとこなんです。ただですね、この日は曇っておりました。そこは残念ですね、持ってなかったわけです。まあちょっと上のですね、これ露天ですらですね、とんでもない温度でして、ただですね、足を突っ込んですぐっていうのはですね、案外暑さ感じないんですよね。なので、実際に温度が高いのか、それともそのなんか成分によって暑さを感じるようになっているのかはわからないんですよね。実際温泉の成分表というものはですね、私どこにあるのかわからなかったので見てないんですが、まあ本当に暑かったです。で、私ですね、このように水を溜めてですね、ちょっとホースとかなかったので、このようにバケツリレーでお湯をですね、冷ましております。ただですね、これがですね、まあ全然冷えないわけですよね。すごかったですよ。ただ本当にですね、これ温泉の質は本当に良くて、見てください、熱い熱い言ってますよ。すごい顔ですね、すごい剣幕です。で、ここの温泉本当に成分が結構すごいのか、急にこのように暑さを催すわけですよ。すごいですよ。なんで急にこんな暑くなるんだろうみたいな、もう呆然としてますけどね。前髪がちょっとひどいな、ハゲてるわけじゃないです。デコが広いのはもともと生まれつきです。そうです、はい、勘違いしないでくださいね。ということでね、このようにね、本当にロケーションは最高です。もう私ね、これもう一回ちょっとリベンジしたいなって思ってですね、もう一回行くことにしました。まあ、もう一回というかですね、もう何回も行こうかなと思うんですけど、いや本当に素晴らしいとこですよ。こんなね、なんかいいとこなんですけど、まあ、ちょっと温度が暑かったっていうとこですね。まあこんな何回も言うんで本当に暑かったんですけどね。
でね、泉質としてはですね、まあ硫黄泉に近い感じですね。硫黄が入ってるけれどもちょっと基準に満たない感じの単純温泉っていう感じだとは思います。ただ私硫黄泉って言ってもいいんじゃないかなと思うんですけどね、成分表次第ですけど。で見てください、これですね、足が真っ赤になったわけですよ。でただですね、これ太ももと膝のあたりだけが真っ赤になりまして、他の部分はですね全然そんなことなかったんですね。それが結構不思議でした。ちなみにこの日は膝が痛かったです。でこれは晩御飯です。 お待ちかねですね。これビジネスプランで泊まってるのでこんな感じなんですけれども唐揚げ、エビフライ、そして豆腐を揚げた揚げ、厚揚げですね。そしてきびなごのフリッターみたいなやつ、そしてごぶ漬け、あれはもずく酢ですね。そしてこちらが、鹿児島の、黒毛和牛の陶板焼きということになっております。いや本当にですね、これ6500円ですよ。朝ごはんもつくんですよ、これこのこの感じで6500円ってちょっととんでもない価格破壊なんですけどね。いや本当にこれどれ食べてもですね美味しかったんですよ。もうこれ食べに行くっていうだけでももう泊まりに行く価値ありです。もうぜひですね、この緊急事態宣言が終わりましたら皆さん泊まりに行ってみてください。ご視聴ありがとうございました。